韓国チョンラ南道ヨスエキスポ駅。ソウルから KTX に乗って着いた。ぜひこの孤独なシリーズで来たかった都市。なんだかんだでヨスは俺結構来てんのよ。ヨスのエキスポは実は行ったことがない。今俺の故郷でやってるエキスポも行ってへんけどね。ただヨスといえばやっぱり南平よね。何回かに分けてヨスのグルメを堪能してやる。そんな決意を抱きながらヨスの街をこちわさびが今日も行く。駅前にはコブクソン亀甲線の模型がある。ヨスといえば秀吉による文禄慶長の駅インジンウェイランの時の海戦が有名よね。俺もそれにまつわる映画やドラマに参加したこともあるけど、やはりヨスは観光地やから観光案内所もある。地面に足があると思って辿っていったら、これはイスンシン将軍かな。そんなヨスエキスポ駅から車で5分、ボーリング場に着いた。いや、ここで間違いないねんけどな。店の名前と同じドンソって書いてるし、韓国あるあるのたまに来たら場所変わってるとかないよね。合ってる。1軒目から先行き不安や。このままソウルに帰ることにならないよう祈りながら歩く。ボーリング場も閉まってるし、1時からか。こんなん外にあるから潰れたんかと思ったね。今から行く食堂と同じ名前なんはこれは偶然なんか。とりあえず俺の記憶と地図を頼りに歩いていく。そういや最近ボーリングやってへんな。こうやってストライク一本残ってもうた。いやそこちゃうねん。見えてるやん食堂。ソウルから何も食べずにやってきました。もうお腹がペッコペコ。着いた。早くもっこし。今回のお店はドンソシッタ。ほらボーリングと同じ名前やろ。メニューが書かれた雰囲気の入り口。今日のターゲットも書かれてるで。駐車場はボーリング場に。あれこれやっぱ同じ方がされてる。ウェイティング用の椅子もある。さっき1本残ってもうたからスペアを目指して入店です。こちらのメニュー、メインはやはりソデフェ、舌ビラメのビビンパ。あとはコマ、ハイガイのビビンパ。他にはチェユッペッパンやったりキムチチゲのペッパンがあったりする。街の定食屋さんって感じのラインナップ。そして各テーブルの上には白いビニールもかぶせられ、海の幸を食べに来たという感じがする。では早速注文。ソデフェ주시고요。그리고 입세지 한 개 주세요。 입세지 하나 버섯이. 네네네。 ソデフェとコマックは2人前以上からやからそいつを頼んだ。店内もさっぱりしてて地元の人が通うって感じの食堂。壁にはホヨンマンさんのペッパン系も撮影された写真がある。やっぱり帽子かぶってきた方が良かったかな。そんな中用意していただいた基本のおかずはキムチ、カッキムチ、じゃこ炒めにもやしの和え物、コマの和え物にオム、白山菊の和え物、なんとヤンニョンケジャン、最後にテンジャンクまで運ばれてきた。そして来たイプセジのラベルが映画タクシー運転手になってる。チョンラ南道のソジュやからななんて思いながらぐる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 。イプセジはかなり久々やでローリング。俺撮影してんの5月やから限定ラベルかな。まあとにかく俺の喉も KTX が通れるように開通せなあかん。本日1杯目。汗拭い投げるホームの孤独道。ありがとうございます。おかずにヤンニョンケジャン出されたらやっぱり最初はこれから箸が伸びるよな。真っ赤なお姿、怒ってんのか。まずは一口かぶりつくと中からジュルッと甘辛い身が口の中に広がる。カニの旨味と絶妙に絡み合ってくるやん。俺も絡み合おう。顎は鍛えられてるから全然大丈夫。主役級の存在感で食欲を刺激してくる。当たり前やけど絡ませてんで。こんなん食べたら動かんはずがない。ヤンニョムケジャンが仕掛けた罠にまんまと引っかかる。罠に引っかかってる俺を見かねた店員さんが俺を助けてくれた。
メインの登場。いきなりの挙動不審。そう、メニューはビビンパだから、この輝きが必要。福印もそんなビビンパの器にまずはご飯を。よし、お茶碗に残ったご飯はきれいに取っていかなあかん。なんでか、その器にこの天ジャンクを入れなあかんからや。店員さんに言われた言葉は守っていかなあかん。てかこの天ジャンクにもカニ入ってるし、めちゃめちゃ具入ってんねんけど、わかる？静かにこのテンションが上がってる顔。香りもええ香りしてるわ。磯の香りをかすかに感じる。俺とは違って静かに待ってたこの袖フェ。ヤンニョムで和えられてるから分かりづらいかもやけど、お刺身結構入ってんのよ。あとはサンチュやキュウリやキャベツの千切りなどお野菜もたっぷり。静かにご飯の上にのせ、混ぜ混ぜしていく。全然足りひん。宝石を並べるようなこの作業。鑑定士も驚くこのビジュアル。静かに、時には大胆に、舌もペロリ。ヤンニョムとご飯がぶつかり混ざり、それが味になっていく。やっぱり全然足りひんかった。ご飯の白い部分をなくす作業。俺とソデフェの共同作業。ちょっとにやけてきた。ヤンニョムの香りも鼻に届く。俺からしてみるとここまで我慢できてるのは奇跡みたいなもんや。スプーンに持ち替え一口サイズを引き上げる。せやで、一口サイズ。ヨスの郷土料理の一つ、ソデフェを大きく一口。舌の上にはエキスポ会場。世界各国から集まった人たちとステップを踏み始めてた。柔らかな酸味と甘みがふわっと広がった後、このプリッとした食感がソデフェやんな。高速でスプーンが動き出す。慎重に引き上げる。そしてまた大きく一口入れると、新鮮な野菜のシャキッとした食感も加わり、なんともコントラストの効いた食感に驚く。せや、やはりご飯を入れると汁物が恋しくなる。天ジャンクをグイッ。ここで別角度からの驚き。めちゃくちゃうまいのよこれ。今までこういうタイプの天ジャンク結構飲んできたけど、ここまで海鮮の味が濃く出てるのはトップクラス。貝類も結構入れてくれてるからや。こういううまいもん食べると、やっぱり根は緑の瓶にお引っ越し。俺の中のイプセが風に揺れる。揺れが止まった瞬間、その雫をググッと。ビビンパもええけど、これだけでもちょっと食べてみたい。ソデフェの群れを一本釣り。ヤンニョムで真っ赤に染まったソデフェ。さっきビビンパで食べた時にプリッとした食感って言ってたけど、その後にもちっとした食感がある。噛み応えがある。完全に忘れてた。言わんこっちゃない。テンション上がりすぎるとあかんねん。まずは一緒に出してくださった海苔と遅めのご対面。刻み海苔をビビンパの上から振りかける。欲張りな俺は大量に。そうそう、これがないと。次はこのごま油。上から円を描くように適量入れる。香りの魔法を振りかけた。ここでもう一度混ぜてあげる。敬意を込めた最後の一撫で。風さえ息を潜めるとき、今日という日がスプーンに乗り始める。目に映る光景は真実や。思い切ってガブリ。さっきとは全く別の味になった。これや。ごま油の香りと海苔の風味を忘れるなんて一生の不覚や。全部が一斉に押し寄せてくるこの味に止まらなくなる。止めてくれたのはこの天ジャンク。一口でさっきまでの味の乱舞が整列していく。そしてこの中に入ってる渡りガニも噛むとエキスが大量に漏れ出す。もったいないと思いながらも、この渡りガニのエキスはもうすでにスープに溶け出してるから、だからそっちをググッと。チョンラドといえば出してくれるおかずの多さ。まずはこのコマの和え物。身だけをプルンと取り出せば、小さな一粒の中に磯の香りがギュッと詰まってる。もう一粒。ビビンパのヤンニョムもそうやねんけど、おかずの味付けも控えめで、なんかすごい健康的やねんけど、そうなるとやっぱり雫やな。タクシー運転手さんこっち見てるわ。やり残したことがある。We go together。
俺はまだまだソウルには帰れない。鼓膜の余韻を流し込むようにぐいっといく。よすで忘れたあかんのはこれ。カッキムチ、ご当地の誇りをパクリ。しっかりとした歯ごたえ。マジか、たまらん。そうや、ご飯をスプーンの上に。そして俺大好きなこのカッキムチの茎の部分を上から乗せろ。ね、よし。ヨスの魂がスプーンの上に乗っかった。今までの野菜のシャキシャキとは違い大きなシャキシャキ。続けて白山菊のナムルもソウルでももちろん出てくるけど、ここのおかずは全てがほんまに優しい。あれ、なくなってたわ。ワタリガニのエキスだけちょっと吸い出してテンジャンクックを再び継いでいく。ここのテンジャンクックはほんまにこれだけでおかずになる。継いだらすかさず口に運ぶ。喉を通り過ぎるともう一口と手が出てしまう。こういうところに入ってるじゃがいもうまいよね。まだ手つけてないおかずがある。これがチョンラドなんよ。オムもパクリ。いやもうこれもうまいし、明らかにメインはこいつやのに、なんか知らんけど合間合間に食べてる気がする。でご飯が入るとやはりキムチ。おかずを食べてのビビンパ一口。そしてまたおかず、じゃこ炒めも口に入っていく。俺はよすに来て早くも無の境地にたどり着いた。キョロリ、少し汁もん欲しいななんて思いながらテンジャンクックをしっかり吸ったこの豆腐。水分補給もできて豆腐も食べれて一石二鳥。こっちの水分補給は別。飲むというより浸す。そのために右手が傾く。お口直しにもやしの和え物。あれ、ずるっと全部きた。その心意気俺が全部買ってやる。こいつもほぼなくなってきた。カッキムチだけはもうちょっと欲しい。悩みながらビビンパップと相談。けど一度悩むと収まりがつかない。カッキムチ조금만 주세요。待ってる間にはヤンニョムケジャン。なので正確に言うと待ってはいない。カニ座やからチューチューする。とにかくこれがサービスってだけでここまで来た甲斐はあるよな。감사합니다。来たでカッキムチ。親指真っ赤っかやねんけどすぐに一口入れてしまう。さあそろそろ袖フェビビンパクライマックスのお時間。お皿も持ち上げ、よす珍味の一つを盛大に味わっていく。ラスト混ぜ混ぜ。抜かりのない俺は事前準備。テンジャンクックも全て入れる。事前準備ちゃうかったんかいな。もう飲んでる。口膨らましてええ感じに赤色に染まったビビンパ。最後の最後まで美味しく食べることができた。もう一スプーンをすくって次はこいつ。あれ、カッキムチもヨス珍味の一つじゃなかったっけ。じゃあこのスプーンの上はもうヨス意味やな。ヨスの観光大使に立候補した俺はこいつもパクリ。あれ、ケジャンもヨス珍味の一つじゃなかったっけ。このお店だけでヨス三味。カニ座やからや。絶対関係ない。こんなローカルな食堂で袖フェビビンパップを一気に平らげてもうた。チョンラドらしい多くのおかずとしつこくない味付けがめちゃくちゃ良かった。そしておかわりもしたこのカッキムチ。シャキシャキとした歯ごたえとこのビビンパップとの相性は最高やった。さてそろそろこいつも最後の一杯くらいになってきた。ヨスについての一本目。やっぱり地方に来たら地方の緑の瓶だから最後の一滴まで。こう見ると素朴な食堂やけど味は全く素朴ではない。最後の一杯。マッチャンゴはやはりこいつ。この組み合わせ最高なんよ。もちろん器に残ったご飯もきれいに平らげる。正直このテンジャンクには驚かされた。この海鮮の濃さは他では味わえない。あ、そういやこれちょっと残ってんねんけど、ここはもうあんまり食べるとこないよな。頑張ってみるけどやっぱりない。実はケジャンはヨス滞在中もう一回食べに行く。ヨスエキスポ駅から車で5分の位置にあるソデフェビビンパップのお店。見た目はなんともない食堂やけど名店やで。ソデフェは薄くスライスされてんのにプリッとしてもちっとした食感。いやー大満足や。せやせや隣はボーリング場やったな。もうこの時間空いてるんちゃうか。空いてた。ボスまで来て何してんねん。防犯カメラで見られてるやろ絶対。
じゃあ次の店行くで。次もストライク級の食堂やで。なんて思いながら今日の食物語はこれでおしまい。잘 먹었습니다